ブーブー寝てる姿、癒しだと思ってたんです。うちのパグ、豆は寝顔がチャームポイント。寝ると、ブーブーって鼻を鳴らすような音を出してて、家族みんなでまたいびきかいてるって笑ってたんですけど、でもある夜、その音が明らかに大きくて、しかも、息がなんだか苦しそうでさすがに心配になって病院へ。そしたら先生が、担当式同症候群の疑いがありますねって。いびきって、ただの可愛いじゃなかったんだ。担当種って、もともと鼻の通りが狭いから、寝てる間も息をするだけで、体に負担がかかってることがあるんですって。毎日のいつも通りにこそ、大事なサインがあるかもしれません。可愛さの裏にある SOS、ちゃんと気づいてあげてください。